ひなたにしてあげて。くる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 。今日ババの部屋にいようかな。俺も。俺が今日のダメ。俺やっぱ今日いいよ。トムヤと怖い話してるけど。俺も。もう知らないから、今日は俺我慢する。俺ジェイジの部屋にね。絶対我慢しろよ、絶対我慢しろよ。我慢しなかったら顔面多分明日になったらね、ぐちゃぐちゃになる。写真でしょ。鼻がね、目になって撮ってるよ。なんで？ YouTube に載せちゃうからね。やめてよね。ひなたは臭いっすね。じゃああんまり言っちゃダメなんで。じゃあこれぐらいにしとこう。雪解けの山。